さよなら見ていきましょう。ボス対ショーのユン・ドキャラ戦、ノーマル白の青い帽子がボス、そして赤い帽子がショーになります。まずはボス先に仕掛けたんですが、ショーにここはゲージリード取られて、先にはゲージ発動させない。ボスが自分のペースで試合作っていく。テスさんタッチーパン2勝になって、これが繋がらない。さあ対戦しよう。高火力コンボは高火力コンボが出たぞ。ディープからテスさん中継を使っているが、壊し壊し壊しでしょう。中は入らない。ボスは絶勝で暴れていくが、2勝で対空。まずはショー開幕からいろんなもん出てきますね。これはボスもですね、はい、やはりあのショーの火力を本人が一番よく分かっているので、間違いない、どこかで勝負しないと彼の現役時は崩せないと、はいはいはい、勝負をかけないと、常に勝負をしていかないといけないと思っております。さあここはかわしてるが、ただこの試合巧者のボスはですね、ユンユンの勝ち方を知っているので、はい、勝利ある火力、自分にない火力、それを技術、状況判断で補っていく形になります。まずはショーが1本先制。やっぱり火力の差、まあ、コンボ力の高さというのは、まあ、一つ絶対的な正義ではあるんですが、まあ、それだけではままならないのがサードの魅力というところですね。さあ2試合目となりますか。まずは1本ショーが先制です。1対0、ショーリードで試合進みます。ショーが追い打ちをかけていく。ゲージ状況もいいのはショー。ボスはちょっとゲージが足りない状態です。しかしそのゲージをどういった形で作っていくのか。鉄山で行こうとしたところなんです。この大パンループ、これですわ。大きい火力、最大の武器である大パンループをここで使って、さあゲージはここで初めての放出になるんですが、ボスうまくいってゲージにヒットさせている。次のタク行きたいところですが、しゃがみチューバー、あーつながってない。これで発動できます。いや分かんなくなってきて、これは追い詰めましたよ。下がる。ここでボスは余裕取れる時、うわ返していくのはショー。歩き投げとがめましたね、壊して。さあショーが2本目にリーチをかけます。ゲージの状況も目まぐるしく変わりますが、まずはブロッキング中足絶唱、そして中盤ロー絶唱。中継から拾うことはできないですが、前方転身十分な、これはこれ表裏ですね。分かりにくい表裏、しかも中継弾もありますね。ゲージ回収もしっかりできている状態。ボスはどうする、ちょっとやりづらそうです。このミナーズファイナル圧倒的に試合を有効に進めているショーですが、ブロッキングから中継から絶勝だが、しかし圧倒的に攻めるショーが火力をぶつけていきます。さあ2対0になりました。ショーリードです。ちょっとボス崩しそうですね。きっかけさえあればというところでしょうか。今のところはなんかショーが伸び伸びの感じですね。確かに大パンループなど効果力コンボも見せてきています。さあ間髪入れずに3本目。あのショー2回クーペレーションカップ優勝してるんですけれども、1回目優勝した時にですね、はい、決勝でボスと、ショーの同キャラ戦があったんですけれども、はいはい、この時はボスが勝利しております。なるほど。なのでそういったところでのボスの個人的な対策というところもあるのかもしれません。なるほど。大パンループ大足で1回補正を切る。小足からサイド大パンループとんでもないダメージだぞ。ブロッキングしゃがみ審判、今度はボスがやり返して、タッチーパーからゲージ回収を視野に入れた。このコンボギリギリ回収できず。とはいえラウンド先に取ったのはでかいですよ。そうですね、やはり、3試合目にして初めてラウンドを先に取れたので、この試合はボス優勢なのかもしれませんが、ここでショーが発動機会、やはり中盤で発動してきます。中天さん、これがヒットして、これはかなり大きい。壊し壊し回収に向かって、うん、同じようなゲージ状況だが、ターゲットから絶唱。下ブロー絶唱が出てしまうが、前ブロー投げでしろいでいる。緊張系やばね。前方転身の距離が若干遠かったということで緊張系入っちまいましたね。なるほど。まあ、ここはゲージ回収に
ショーが行って少しゲージ回収した状態で最終ラウンドを迎えます。ショーはグランドファイナルに向けてリーチをかけている状態。ボスはここは先にどうしてもゲージが発動できるような状況を作りたい。完全シンクロ同タイミングで発動機会となりましたが、ここは先に発動していきましょう、はい、最低ダメージでしのいでおります。シャブロから、まあ、ここはボスのこの幻影陣がうまく機能してこれは大きいですね。まだリーサルにはなりませんがほぼ同じ状況、そしてタクがかかっている状態でボスが進めます。前方転身発動する、前方転身、これでリーサル3連発、まずグ